私たちは大阪府吹田市よりやってまいりました勇敢踊り子一座ひまびとです。今回演舞いたしますのは2020年度演舞祈り、テーマは鳳凰となっております。私たちひまびとが見せる鳳凰の世界観をどうぞお楽しみくださいませ。精一杯演舞いたしますので、お手拍子お心拍子のほどよろしくお願いします。それでは参ります。構え。祈りは彼方天をかける、光の先に何を見るか。光
治れ。ありがとうございました。ひまびと撤収。勇敢踊り子一座ひまびとの皆さん、ありがとうございました。